お芝居チャンネル、かおるちゃん。おはようございます。村上かおるです。よろしくお願いします。それでは早速参りましょう。ギフト from the future 石丸神道再生の道合格発表ということでよろしくお願いいたします。さあ、ただいま、日付変わりまして3月の1日なんですけれども、先日ですね、2月の28日に、石丸神道の再生の道ということで、エントリーされた方合計で1128名ですね。こちらいらっしゃいまして、すごいですね。多くの方が応募されたということで、そのうちの1名がね、私となっております。改めまして村上薫と申します。よろしくお願いいたします。で、それのね、合期の発表があったので、そちらを改めて、ラジログの方ではね、もうさせていただいたんですけども、こちらでもね、一応皆様に、僕のね、X とかの方でも言ったりしたので、エントリーしてたよーってね、言ってたりしたので、それのしっかりこう、筋を通すじゃないですけども、皆様にお伝えしていきたいと思っております。お芝居チャンネルかおるちゃんでは、芝居の技術、考え方、役所の私生活に関すること、脚本家について、演出家について、幅広くニッチな動画を取り揃えております。芝居は人生、人生は芝居をモットーに、演劇人、芸能人の人生すべてに関わる動画がここで見れます。面白かったらチャンネル登録、高評価、そしてコメントをいただけますと励みになります。さあ、ということで、お伝えしていきたいんですけどね、まずこの動画を見ていただきたいなと思います。エントリーシート、どういう風なのを書いたのか、どういう風な気持ちで、こちら再生の道にね、僕がエントリーしたかっていうのをですね、少しだけご紹介しておりますので、まずこちらの動画ご覧ください。さあ、ということで、エントリーフォーム記入させていただきました。明日ですね。来たら明日2月の28日の夕方に、結果が発表ということでございます。その前にですね、エントリーフォームどういう風なのを記載したかということで、ぜひね、皆さんに見ていただきたいなと思います。はい、名前の記入欄、村上薫です。で、私の略歴でございます。熊本農業高校出身ですね。ずっと造園をしてきました。で、なぜか途中から渡辺エンターテインメントカレッジというね、俳優のコースに通いました。ずっとね、この芸術が好きで、芸術にね、携わって生きてきたんですけども、お庭をね、作るっていう、携わってきたんですけども、違う芸術にここで目覚めて、この途中で、今ここに至っております。で、仕事は役者以外実はそんなしたことがないんですよね。三州茶屋というところでね、宮崎県でアルバイトしてました。で、新聞小学生で、新聞配達員をね、これ一応、社員扱いだったと思います。はい。で、新聞配達を2年間しまして、実演販売した。で、俳優をやって、脚本演出家に2018年からなっております。東京では演劇を生業としています。現在では主に脚本と演出のみを行っております。喋り一本で生計を立てることを目標とし、実演販売を2年間やったことがあります。その時、2日間で iPhone6 を63台売りました。これが最大の功績になります。最低でも私が土日稼働すれば、その店舗の1ヶ月分の制約が取れていました。ということで。そうね。この賞罰に関しては別に特に何もないんですよね。何かを受賞したとか、脚本とかでも演出でも何か賞レースに出たことはないので、あれですけども、一応実演販売士で頑張ってましたよ、と。あとは言えば、あれがありましたね。MC。ジャンプフェスタで MC をしたとか、あれも大きいイベントでしたね。モンストの、イベントで MC をしたこともありますね。あとはテッド2の発表記者会見、ブルーレイ &DVD のね、発表記者会見の司会が私でした。あとは保有資格ですね。いっぱいあります。これはね、本当に造園をね、ガーデナーになるつもりだったので、なんならガーデナーの修行としてイギリスにね、留学するつもりもあったんですけども、途中からですね、私、演劇の道に行きまして、それまでに取った資格が大体こんな感じですね。最近取ったので言えば、乗馬の3級のライセンスですね。これを2つ取りました。年収はとっても低いですね。はい。100万から200万。平均がね、500ぐらい欲しいところですけども、もう年も年ですから、100から200ということでね、はい、とても低いですね。よく生きてますね。志望動機がですね、こちらですね。これはかなり僕は衝撃的なことで、もし面接までいけるんだったらね、この事実というか、皆さんもね、知ってるとは思うんですけども、こちらも伝えていきたいなと思うんですけど、これは僕の友達がね、実際に言った言葉で、こんな日本じゃちょっと子供は産めないよと。子供が幸せになる未来が見えないよと。これはちょうどね、コロナ禍でもあったからっていうのもあるんでしょうけど、これはね、新婚の友達が僕に言った言葉なんですよ。で、これがすごい僕はショックで、すごい悲しいなと思ったんですよね。もちろん子供を幸せにするかどうかは、お前自身の
責任もあるし、その子供の選択でもあると思うんですよ。今現在生きてる僕は幸せですから、幸せに生きてますから、僕は幸せを自分で感じ取ってるんですよね。選択して、さらにはその小さな出来事なんであれ、幸せに感じるっていう選択を僕は自分でしているので、それはその日本のせいだけじゃないし、親のせいだけでもないとは思うんですけど、この理由っていうのがすごく、僕悲しいなと思って、そういうところをもし変えれたら、僕はすごい嬉しいなと、思いますね。で、僕は現在、演劇というね、そういう世界からそこに携わって、世界を、日本を少しでも良くしようとして、作品作りに、取り組んでいますね。この友達のこれが一番この日本に関してこう考えるきっかけになりました。あなたが都議会議員として議決に臨む際の判断基準を教えてください。なんか当たり障りない、あれかもしれないですけど、忖度のない都民にとっての最良の選択肢ですね。これ300字以内だったのでもっと書いてもよかったかなと思うんですけども、短くスパッとでいいんじゃないですかね。はい。非常にその合理的な判断を普通に下せばいいんじゃないかなと。知識があればそんなに難しいことではないと思うんですよね。そこにお金とか癒着が絡んでくるから変な選択肢が出てくるだけであって、ここはそんなに長く書くことでもないかなと思って、ここはね、短く書かせていただきました。都議会議員後あなたのキャリアプランを教えてくださいということで、僕はやっぱり、演劇が好きで東京にいますし、演劇界を変えていきたいという気持ちは変わってません。で、演劇界に戻り、より良い演劇界をするための活動というのをね、これからも、していきたいなと、思いますね。なんか僕がよく演劇、お芝居をしてて思うのが、やっぱり知識、勉強すること、学習能力とか、すごい必要になってくるなって思うんですね。やはり、演者の皆さんとコミュニケーションする中で、知識の差であったりとか、考え方の違いだったりとか、その基礎的な部分、例えばマネーリテラシーだったりとか、そういう演劇にも必要なんですよね。個人事業主の皆様の集まりですから、そういうのが必要だったりするんですけども、やっぱりそういうのがないくて、やっぱりそういうお金に対する知識がなかったりして演劇の道を諦める人も結構多いかなと思うので、そういった部分を少しでも減らしていければなと思って、教育にぜひ力を入れていきたいなと思います。やはり全ての基盤が教育かなと思いますので、教育という目線で、日本というものをこう変えていきたいなと。ひいては、演劇界ですけども、演劇界というのを少しずついいものにしていけたらなと思いますね。はい。全ての基盤が教育だと私は思っております。アピールポイント。喋ることでご飯を食べてきました。実演販売の頃からそうなんですけども、喋りで私はご飯を食べてきましたね。演出もそうですね。言語化してそれを伝えるっていうのが仕事ですので、皆さんの士気を高めたり、情報を伝達したりっていうのが僕の仕事に、なりますので、その点ではお役に立てるかなと思います。大体座組の皆さんが、30人から多いところで100人ぐらい、いらっしゃって、その多種多様なね、皆さんいろんな方がいらっしゃいますけど、その人たちの士気をこう高めて、で、時にはね、やっぱ人生を何かこう教えたりする時も必要だったりします。僕の演劇論になるんですけども、人生は芝居、芝居は人生というのが僕の演劇論になるんですけども、お芝居の技術を教える時って、人生を教えなきゃいけない時も、頭にあるんですね。その心を使いますから。そういった意味で、その多種多様な人たちっていうのを上に上げていくということを今現在やってます。これが、都議会、でももしかしたらこの自分の力を発揮できるんじゃないかと、思って立候補しております。その喋るスキルやこのエンタメを届けるという力ですね。作品を作っていく力っていうのを、石村さんの下で再生の道という場所で、自分の力を発揮することができるんじゃないかなと、いうふうに思って立候補させていただきました。先日あれがありましたね。会見がありまして、1100人ほどの方が、今回エントリーしたということで、一番最初の第一次審査で350人ほど残す、最大でね、350人ほど残す予定だと、いうふうにおっしゃってました。で、明日ですね、2月の28日、18時ぐらいですか、に、合格者にはメールが来るぞというところですので、そちらを待ちたいと思います。
はい、ということで、皆様にはですね、エントリーシート、こういう風に書いたよという風に見ていただきました。前回のね、ラジログでもお伝えしたんですけども、これはね、改めて自分自身の気持ちというのを皆様に、知っていただきたいなと思って今と動画を回しております。で、やはり私は脚本演出家として、演劇の世界で今生きてるわけなんですけども、やはりこう演出をしてて、ただのお芝居のこの指導だけではない部分、教育というすごく大きな壁に、ぶち当たるっていうことをすごく私は感じています。すべての根本にやはり教育が、あるなぁと思います。それは、でしょうね、人の幸せであったり、お金に関してもそうですし、自分の仕事、そして自分のプライベートな夢であったりとか、すべてのことの基盤において、やはり教育、学習能力であったりとか、知識の量っていうのが、すごく関わってくる、左右してくるなっていう風なのを、私は、演技を通してそれをすごく感じました。で、やはりその根本的な教育っていう部分を、やはり一演出家が、たかだか1ヶ月だったり、2ヶ月だったりとか、ご一緒させていただく中で、役者さんとご一緒させていただく中で、その根本からの解決っていうのを僕はなかなか難しいなっていう風に、感じていました。で、今回この、石村真二さんの新党をね、新しく掲げられたということで、再生の道に、エントリーさせていただきました。で、この話で何が言いたいかというと、やはりエンタメ化。エンタメ化っていうとすごくチープに聞こえる方もいらっしゃるかなと思いますけども、学習を楽しいものにするというのが非常に大事かなと思います。はい。例えば皆さんもね、ぜひ想像してほしいんですよね。例えば多くの親がね、社会人だと思います。社会人の経験があったり、アルバイトの経験があったりするかなと思いますので、例えばなんですけど、お前仕事しろよ、ここテーブル拭けよとか、書類用意しろよって言われて、モチベーションが上がるでしょうかっていう話なんですよ。よくね、お母様がお子さんにね、勉強しなさい、勉強してからにしなさい、宿題しなさいって言うと思うんですけども、単純に人はその勢い、そのエネルギーで叱られて、気持ちが湧き上がるでしょうか、気持ちがポジティブなものになるでしょうかっていう疑問をね、一つ、投げかけたいなと思っています。やはり自分で、やる必要があると思ってやるのが、一番良いなというふうに思います。で、そのためにやはりエンタメ化、楽しくあるっていうのが一番大事で、で、それはもちろん教材とかにもよったりするんですよ。例えばドラえもんとかね、This is a pen! Yes! みたいな、タブレットをタッチしたら賑やかしてくれるみたいなのもあると思うんですけども、僕は何よりも親の背中だと思います。子供は真似をして育つ生き物だと思うんですよね。人間自体そうだと思うんですけども、人間はね、大人になってから知恵がついたり、何か妙なものがついて真似をしなくなるんですよね。変なプライドとかがあって。ですけども、本来は真似をして、読書とかも一緒です。それこそね、勉強するっていうのも一緒です。今までね、いろんな人が勉強して経験して学んできたことを、それをそっくりそのままね、当てはめて使わせていただくっていうのが勉強ですから、真似をするっていうのが非常に大事で、子供は真似をすると思うんですよ。だから親の背中を見てると思うんですね。勉強しなさいっていうご両親は勉強してますでしょうか？勉強してる姿を子供に見せてますでしょうか？またはその勉強する姿がとても楽しいものでしょうか？楽しそうに勉強してますでしょうか？親御さんが。これは親の方が、保護者の方が楽しそうに勉強してなければ、勉強する習慣が身につかないと思いませんか？子供に。だって親が楽しそうにしてないんですもん。お見本が楽しそうにしてないのであれば、子供が楽しそうに楽しくお勉強するはずがないんですよね。やはり今の現状、社会人、すごく朝から顔が暗い気持ちで電車に乗ってる。みんなスマホとか、ね。スマホ触るのは別にいいんでしょうけど、満員電車の中で顔がね、沈んで、黙々と仕事場へ向かう人。で、そしてやはり口を開けば居酒屋とかで上司の愚痴、仕事の愚痴、自分の仕事がいかに辛いか、土曜日はまだか、祝日はまだか、っていう風なことを喋ってる。そんな人たちが、子供たちに希望を持たせることができるでしょうか？子供たちが、社会人になりたい。早く大人になって働きたい。大人ってこんな楽しいんだって、思える社会になってますか？そんな社会を大人が作ろうとしてますか？確かに今日本は、何かそうですね。例えば外国人の方が多くなったりとか、
増税で、苦しくなったりとかいろんなことがあります。でもまず自分にできることをしてますか？大人として、明るく希望を持って楽しく生きて、その背中を子供たちに見せてますか？暗い顔で生きてませんか？暗い顔で生きると、その顔を子供たちは見てます。そして、大人になったら暗い顔になるんだって思うんですよ。じゃあ大人になりたくないなと思って育つんですよ。人は絶対大人になります。成長します。年を取るんです。絶対に大人にならなきゃいけないんです。でも、その大人というものが、子供たちにとって暗いものだったら、そんなに悲しいことないと思うんです。今、未成年の自殺も増えてます。その原因にもなってるんじゃないかと、私は思います。大人になるってこんなに楽しいんだ。仕事ってこんなに楽しいんだ。こんなに誇りを持って人のためになって、輝いて生きていける。そういう風に思えたら、自殺もきっと減ると思います。子供たち、もっと輝くと思います。僕はそれを今の現状、演劇界から少しでもそういうことが伝わればと思って、演者の皆様もそうですし、観客の皆様にも僕は作品を通して、それこそファンタジーというものを僕はよく書きます。そういうのをストレートには伝えずに、ファンタジーというもので、口当たりをまろやかにして、咀嚼して、皆様にエンタメとして提供しています。そういったことを、僕は、この再生の道から、教育という基盤をより強固なものにして、日本全体を上げていく、東京都を上げていく、そして演劇界を上げていくということが、できれば嬉しいなと思って、今回、立候補をさせていただきました。再生の道に、エントリーさせていただきました。で、その思いがやはり教育というものを変えていきたい。東京都から、日本を変え、そして、やはり僕は演出家、脚本家ですから、日本を変えることによって、東京都を変えることによって、その教育を変えることによって、演劇界をより良いものにしていきたい。もっともっと活性化させていきたい。というふうな思いで、今回、エントリーをさせていただきました。そこの教育という部分がやはり、まだ行き届いていないので、すごくこう悲しいことがあったりするんですよ。演劇の世界で、もう本当に若い人たち夢を持って、演劇界に来てくださった方を食い物にするような、そういうビジネスをやってらっしゃる方っていうのが、まあ、今の時代でも非常に見受けられるんですよね。まあ、人をこうだまくらかして、お金を稼いでいるプロデューサー、脚本家、演出家みたいなものがいるんですよ。よくね、もうお芝居されてる、先輩の方とかに聞いてみれば、やっぱりそういう情報って来るんですけども、やはり若い方ってなかなかそういう情報が、出回ってない。で、それに気づかずにそういうところにオーディションに行ってしまったり、まあ、そういう事務所に行ってしまったりして、何百万とか何十万みたいな、やはり被害が出ていると、いう中で、そこもやはり教育だと思うんですよね。すごくこう前提のお話ですけども、契約書によく目を通すとか、その場ではサインしないとか、やはりそういう商売っていうのは基本的にはこう、すぐに契約を、させようとしてくるんですよね。威圧的な態度であったり、例えば言葉だと、そんなに僕のことが信用できないですかという風に圧を加えたりとか、これ今期間限定でここしかお安くありませんから今契約してくださいっていう風に契約を迫ったりとかっていうのがまあ基本的な、そういう商品の売り方であったりするんですけども、そういうものをぜひ知ってほしいなと思います。こういうのはなんか義務教育だけではなかなか補いきれない部分かなと思います。義務教育の中の道徳の時間などではやはり教わりきれないしっかり社会を実践的に生きていく力っていうのが僕はこの演劇の世界を通して、すごく乏しいなと実感しました。で、やはりお金がないことを理由に自分の夢というのを諦める人がとても多いというふうに思いました。で、まあそうですね、日本人やはりマネーリテラシーも少し低いかなと、思います。情報弱者をやはりこうなんでしょうね、相手にした商売っていうのがこの世には結構まかり通ってるなというふうに、思います。それは演劇の世界だけじゃなくても、テレビ CM つければそうですし、少しねネットインスタとか何でもそうですけど、そういうのをこうスクロールして広告が出てみればやはり情報弱者っていうもの
のを、食い物にしている、商売というのがこの世には多すぎるっていうふうに思います。で、そういうものからやはりこう若い人たちを、これからの将来を担う人たちをすごく守りたいなというふうな気持ちで、そういうのにこう被害に遭ってしまって夢を諦めてしまったっていう人を僕にも知ってるんですよね。よく芸能人がこうなんでしょうね、いろんな詐欺に騙されて何百万円とかね、そういうのあると思うんですけども、やっぱそういうのが、結構狙われやすい、世界でもあると思うんですよね、この演劇界芸能界っていうのが。ですからそういった部分で、少しでも啓蒙活動になればというふうな、思いもあってエントリーもさせていただきましたし、今回こういうふうに、動画というのも撮らせていただいています。で、僕自身がこの再生の道ですね、こちらに、エントリーさせていただいた理由なんですけども、もちろん演出をする上で、教育というもののその限界、自分自身にできることの限界というものを少し感じて、もっと根本から変えていかなきゃいけないっていう部分ももちろんあるんですけども、もう一つが、私の友達が、これ新婚さんだったんですけども、コロナ禍にね、だから3年4年前ですか、コロナ禍でですね、新婚さんなんですよ。で、おめでたいねっつってお祝いもしたんですけども、子供の話になった時にですね、僕はこの日本では子供を作れないというふうに言ってたんですね。子供を産めないよと。今の日本では子供を産んで、その子供が幸せになる未来が見えないっていうふうに言ってたんですね。で、これは自分自身のやっぱり友人ですから、で、しかも新婚で、とても幸せなことだとは思うんですけども、すごくその言葉に僕はショックを受けました。端的に言えばすごく悲しかったですね。僕よりも収入もある方ですし、ちゃんと働いて奥さんも愛してらっしゃってっていう中で、どうしようもない今ね、日本に住んでらっしゃいますから、そういった理由でこう子供を諦めてしまう。しかも今ね、この少子化が騒がれてる中で、日本に絶望することによって子供を産まない、お金がうんぬんではないんですよ。ね、皆さんはよくツイッターとかではね、お金がなくて子供がなかなかね、そんな選択肢はできないよと、子供を産む選択肢を取れないようにあるんだけども、子供を産める環境にいる人でも日本に希望を見出すことができずに子供を産む選択肢を取らない、っていうことにすごくこう悲しさを覚えたんですね。で、もちろん私は、なんかそれだけは責任ではないと思います。子供を幸せにするかどうかは日本のせいにする前に、まず自分自身の問題だとね。まず親がどうするか、親であるお前がどうするかだろうって、僕は思いました。そしてプラス子供がどう感じるかだろうとも思いました。僕はもちろん何も体制してないですし、年収も低いでしょうし、全然ね、名前も知れ渡ってませんが、今自分のやりたいことを一生懸命やって、とても幸せに生きています。とても幸せを感じています。幸せを感じ取るという選択を自分で取って生きています。だから子供が必ずしも今の時代に生まれたからといって不幸になるわけではないと思うんですね。で、そういう要因があるにはあるんですけども、やはり友人の言葉、この日本では子供を産むことはできないっていう言葉はとても僕の中では衝撃を受けました。その友達自身も、子供が嫌いなわけではないですし、ね、僕もすごい子供は好きですし、それね、奥さんのことも知ってるのでね、お二人で、これからね、幸せな人生歩んでいけたらなーなんてね、思ってたんですけども、ちょっとなんかそこで胸が苦しくなりまして、いや、非常にわかるんですよ。その友達が言ってることもわかるし、僕が思うこともすごくあるんですけども、なんかそれはすごくこう何かしてあげられたらなって思うんですけどもね、彼は日本に対して、今不信感をね、希望を抱けないという中で、僕ができることはなかったんですよね。で、今回こういう再生の道ということで機会があって、きっと多分その疑問提起、友達の中で、子供を産めないよっていう選択を取ったっていうことがずっと僕の脳みそに、引っかかってて、で、何かできないかなと。この、新婚のね、友達が好きな人と出会って結婚して、でもそれでも子供を産まない、収入はあるけども子供を産まないっていう選択肢を取ったっていうことを僕はどうにかできないかとずっと何かこう探していたんですね。で、その期間ずっと演出として関わってきて、演劇をねやっていって、で、教育という面で僕は演劇というものはただのエンターテインメントとしては捉えてなくてですね、教育の一環だと思ってます。仕事をする上で人を育てていく職業だなと僕は演出のことを思ってるんですけども、そうやって少しずつ僕は日本を変えていくことで世界が変わって、もうその時にはね、その友達もだいぶ年老いてると思いますけども、それでも他の方がこれからのね未来を担う子供たちが子供を産みたいなと、子供を産んで育てたいなって、この日本をもっと豊かにしていきたいなっていう風に思える社会を僕たち大人が作っていきたいなという風に思って、今まで今夜演出っていうものをやってきました。で、その中で、今回石丸さんですね、実践の頃から、すごく応援をさせていただいてたんですけども、石丸さんが神道を立ち上げるということで再生の道今回ねエントリーさせていただきまして、という流れでございます。で、それで僕が、何か東京都日本に対して、
何かアプローチをできるんじゃないかということで、今回エントリーをさせていただいた次第でございます。で、エントリーの結果なんですけども、2月28日にね、こちらのメールが出ました。ということで、結果はね、不合格ではあったんですけども、とてもいいチャンスだったなと、思います。この東京都ってね、何万人って人口がいる中で、たったこちらですよ、1128名の方が、俺が日本を変えるんだ、俺が政治を変えるんだ、思ってくださった。で、その中の一人に入れたっていうだけでも、僕はすごく嬉しいなと思います。このチャレンジができてよかったなと思います。で、このチャレンジをすることによって、自分自身でもすごく足りないものを、やはり感じました。すごくストレートに言うと、金と名誉がないんですよね、僕は。これ他の方に僕言われたことがあるんですけども、僕は演出をこういう風にやってる。で、こういう風なね、今まで方と共演してきて、こういう風な方に慕われてて、こういう方にこういう評価を得てる。僕の演出論、僕の脚本論、こういう風に評価を得てる。でもなかなか上に行けない。でも上にいるね、こういう脚本家、こういう演出家は、例えばパワハラをしてる、セクハラをしてる、そういう脚本家が、なぜ僕よりも上なんだみたいな話をしたことがあるんですね。で、その人は僕に一言言いました。金だって言いました。僕には金がないから、名声がない、名誉がない、知名度がないから、今のこのポジションなんだっていう風に言われて、それを今回も特に感じた結果ではございました。非常に、悔しくはありますけども、それが今の自分のポジション、立ち位置なんだなと、改めて実感させられましたし、それによって自分自身のもっともっとなすべきことっていうのが、実際見えてきたなと思います。そして、以前のね、ラジログでもお伝えさせていただいたんですけども、何より大事なのは、このチャレンジしたということ。このチャレンジしました。そして政治に、興味関心を持っています。そして僕は、脚本演出というものをですね、脚本演出というものを教育として捉えている。教育という土台がすごくある。この演劇というものにとても必要なものとして僕は教育というものを捉えている。その情報発信が今回、皆様にできたというだけですごく価値があるなと思います。で、これはぜひ関係者各位に知ってほしいなと思います。僕はエンタメを作っているつもりはそんなにありません。はい。これ一環だと思ってます。教育の一環、人材育成の一環だと思って、仕事をしています。ただのエンターテインメントではなく、ただ感動を伝えるだけではなく、その感動によってその人の人生がより良い方向に、結びつくように、その知識が明日からの自分に生かされるように、そんな、演劇をですね、これからも作っていきたいなというふうに、私は思いました。ということで、再生の道、応募者が1100人、いらっしゃいました。そのうちの一人に入れたこと、とても誇りに思いますけども、そうですね、自分に足りない部分っていうのを今回、改めて実感しました。結果としてはね、非常に悔しいんですけども、これをきっかけにまた、僕はね、より一層政治に興味を持ちましたし、より一層僕は今のポジションで、今自分のできることで、東京都をより良くしていきたい。みんなをこう、でしょうね、僕は自分のことを演出家ではなく教育者と思ってるんですけども、僕がね、共演者の皆様、役者の皆様を育てていくことで、いい演劇界ができていくんじゃないか。そしていい演劇界ができるということは、いい日本人が増えていくということですから、どんどん日本が良くなるんじゃないかと思っております。これからもですね、僕の村上薫の発信するエンターテインメントというのは、教育というものをすぐ土台に置いて、皆様の幸せを考え、発信していきたいなというふうに思っております。再生の道エントリーさせていただきましたけども、結果は不合格でございました。陰ながらね、応援してくださっていた皆様ありがとうございます。まあでも、非常に僕らしいんじゃないかなと思います。はい、僕らしいチャレンジができたんじゃないかなと思います。そして、これをきっかけにですね、皆さん政治に興味を持ったりとか、あと教育ですね、学習に興味を持っていただいたり、すごく、僕はね、石丸さんの中で非常に共感をしているのが、エンタメ化って非常に大事だなというふうに思うんですね。で、エンタメ化っていうと、すごくチープに聞こえてしまう方もいらっしゃると思うんですけども、もう少し咀嚼してお伝えすれば、学習って楽しい方がいいよねっていうことなんですよね。辛く、悲しく、苦しく、厳しい、つまらない、そんな授業、そんな勉強しても何にも身にならないと思うんですよ。皆さんなんか歴史とか国語の先生とか数学の先生とかで授業とは全然関係ないお話をされた先生っていらっしゃいませんでした？で、そっちの方が頭に残りませんでした？豊臣秀吉ってそうなんだ？家康ってそうなの？天ぷら食いすぎて死んだの？とか、
そういう、なんかしょうもないこと、でもそういうのが学習の喜びだと思うんですよね。はい、織田信長は、はい、裏切られて死にましたっていうよりも、こういう人間ドラマがあったんだよ。だから彼は織田信長を裏切ってっていう、そういう話が、やはり僕たちの心に残ると思うんですよね。で、学習もただの情報を覚えるっていうことで、やはり面白くないと思うんですよ。それを知ることによって、やはり心がワクワクする。自分の人生が輝くっていう風になれば、それは僕は最高の学習なんじゃないかなと、最高の勉強方法なんじゃないかなと思います。だからこそ、この政治というものをエンタメ化していくってことは非常に大事だと思います。本当は政治って面白いんだよって。で、みんなの生活に直結してるんだよって。だからとっても大事なんだよっていうことを、やはり僕たちが伝え続けていかなきゃいけない。この、1128人の方の中に、合格者もいれば不合格者もいると思います。でもその全ての人が、やはり、政治って楽しいんだよ、面白いんだよ、とっても大事なんだよっていうことをいろんな形で発信していく。これがとっても大事だなと思います。で、僕、悔しい気持ちあります。僕が日本を変えたい。僕が今の政治を変えたいと思ってもちろん立候補しました。でももちろん及びませんでした。で、その気持ちは今回合格された、方、360名ぐらいでしたか。どんどんね、倍率3倍になってって、最終的には60名ぐらいになるんですけども、その残っていく方たちに、僕は思いを託したいと思います。そして、今回不合格だった僕は、今僕ができることを全力でやって、やはり変わらず、今までもそうでした。そしてこれからもそうです。今までもこれからも、僕のスタンスで、僕のできることで、僕の職業で日本を変えていきたいと、強く思います。日本変わってほしいと思います。最近ね、財務省で、デモもね、あったりして、ね、抗議の声を上げていました。今本当に皆さんの声が、広く広まる時代になって、本当に素晴らしい世界だと思います。今どれだけね、僕も昔はスマートフォンありませんでした。スマートフォンない時代から、生きておりまして、で、やっぱり自分の気持ちを発信する。例えば演劇界でこういうやつがいたよって。だからみんな気をつけてねっていうことは、こう、口頭でしか言えなかったんですね。でもそれをやっぱりこういう YouTube を通して、こういうやばい事務所があるよ。こういうやばい団体がいるよって発信することによって、誰かの一粒の涙が減ればいいなと思います。私はね、動画の中で Gift from the Future と毎回言っておりますけども、過去に知りたかった今を皆様に届けたい。僕はね、もう30後半になっておりますけども、まだまだ20代前半の方、これから演劇界を目指される方、これから演劇界に入る方、芸能界に入る方が、少しでも悲しい思いをしなくていいように、その涙を一粒減らせるように、僕はね、これからもいろんな啓蒙活動、そして、もちろんお芝居としての、技術の発信であったり、脚本家としての技術の発信、そして演出家としても皆さんに対してリーダーシップであったり、マネジメントっていうのをどんどん、これからもこのチャンネルでは伝えていって、僕ができる日本にとっての良いことっていうのをですね、これからも発信していきたいなと思っております。ということで、再生の道今回不合格でございましたという、皆様への報告でございました。これからもですね、私何者になろうともですね、変わらず演劇を愛しております。はい。たまには私は造園技能士になったり、よろずや薫として何でも屋さんをやったり、いろんなことをしておりますが、いろんなことをしていても、私は変わらず村上薫です。たとえここで合格にね、ずっとなって、都議会にね、行けたとしてもですね、私は村上薫です。そして、変わらず私は演劇を愛しています。これからも演劇を通して日本を良くしていければなと思っております。ご清聴ありがとうございました。またね。